はい、どうもゆうたです。はい、今回の企画はですね、車系の YouTube やってる方は結構多分やってると思うんですけど、車の維持費についてですね。はい、僕はスバルのあの WRX に乗ってるんですけど、はい、そうですね、新車で買いました。はいはい、なんでちょっとじゃあ細かくお伝えしていこうかなと思います。はい、ちょっとあの携帯のメモにちょっとあらかじめ書いておいたんで、それをちょっと言っていきますね。はい、まずそしたら車は、僕ローンで買ってます。新車でね。はい、で値段がまずディーラーで買ったんですよ。知り合いがちょっとスバルのディーラーと仲良くて、あとは軽油って中古屋さんあるじゃないですか、と一応見積もりを取って、で、軽油の方で値引きが50だったんですよ。はい。で、スバルの方に持ってったら、52ぐらいかな。引いてくれて、なんか、まあ、あんま言わないでくれって言われたんですけど、言っちゃいますね。で、内訳としては、まず最初500万だったんですね。で、そこからまあ、値引きを入れて、まあ50ちょっと。で、450いかないぐらい。で、一応、ノーマルのベースグレード買ってます、僕は。タイプ S とか、あると思うんですけど、結局、車高調やらね、ホイールやら、変えると、結局、タイプ S 買った意味なくなっちゃうんで、はい。まあ、サンルーフが欲しい人は、タイプ S しか買うしかないと思うんですけど、僕はまあ、いらなかったんで、一番安いベースグレードを買いました。で、そこから値引きをしてもらって、値引きをしてもらってっていうか、そうですね、オプションも、オプションとかはいくらだったかな、そんなに。ナビとフロントのスポイラーとか横のやつとかで、ウィングとかもつけてないんですよ。 GT ウィングもともと買うつもりだったんで、もうほとんどつけてないんで、オプションだけで多分6、70万ぐらいかな。で、本体と合わせて、それぐらいになったのかな。点検パックとかも入ってたのかな。で、結局、値引きをして、450を切って、で、僕、ローンをスバルじゃなくて、スバルでローンを組むと、金利が 3.9 なんですね。で、高いじゃないですか。だから他のところでローンの審査をして、一応 2.4。パーセントで、変動じゃなくて固定金利でのやつでやってます。まあ、もっとパーセンテージが低いね、ローン会社さんとかあると思うんですけど、ある程度のやっぱその実績とかなんですかね、社会的信用っていうのがないとローンって通らないんですよね、低い金利は。で、僕はまあ 2.4 が多分限界でしたね。はい。それで、で、結局ローンを組んだ金額は410万をローンを組みました。で、一応、まあ、頭金も入れて410。で、期間は6年ですね。まあ、ちょっと長いかもしれないですけど、6年、72回払いか。で、
月々が6万円僕払ってます。6万ローン代が。はい。で、年間にすると72万ですね。はい。っていう感じです、ローンは。はい。で、次、行きますね。次、まあ、ガソリン代ですよね。WRX、まあ、乗り方次第、まあ、いろいろ個人の価値観とかあると思うんですけど、僕は燃費悪いと思ってます。で、普段走ってて6ぐらいなんですよ。燃費6キロ。で、それでだいたい月に、まあ、900キロぐらいかな、乗るの。通勤には使ってないんで、なるべく、まあ、オイルとかもいいやつとか入れてたりとかすると、なるべく動かしたくないんですよ。お金かかるんで。で、サーキットを走るために、買った車なんで、一応サーキット向けにはしてるんで、まあ別に普段も乗れるんですけど、はい。で、そういうのもあって、900キロぐらいですね。だいたい、まあ、前後すること全然ありますけど。で、そうすると、燃費6キロで900キロで考えると、ガソリン、だいたいいつも満タンにするとき、だいたい300キロぐらいで、ガソリンランプつくんですよ。満タン入れてから。そうすると、だいたい50リッターぐらい入るんですね。で、そうすると、燃費が6キロになって、で、900キロ、走ったことになると、廃屋は140円で計算してるんですけど、一応。ガソリン月に2万1000円ぐらいですね。大体。はい。で、夜走りに行っちゃったりすると、満タンにしても250キロぐらいしか走んないですよ。大体リッターで4キロ、5キロぐらいかな。すごい燃費悪くて、よく走りに行っちゃう日は、ちょっと、いつもより高いかなっていう感じはあります。はい。ガソリンは月2万1000円で、年間で数えると25万2000円になります。はい。で、次は駐車場代ですね。僕、横浜市内なんですけど、砂利なんですけどね、駐車場。はい。借りてるんですけど、僕のところは1万円です。で、都内とかの方だと、結構、3、4万とか、あとは横浜でも、中区とか行ったり、あっちの栄えてる方とか行くと、月5万とかね、ザラにあるんで、そういうのに考えると安いんですけど、逆に言ったら、田舎行ったら3000円とかありますよね。むしろ、田舎だとね、駐車場かかんないとかありますけど、僕は1万円かかってます。はい。で、年間で言うと12万ですね。はい。で、あとは、まあ、自動車税ですね。この車2リッターターボなんで、年間で3万8500円かかります。はい。僕、前車乗ってたのはスカイラインクーペで 3.5 リッターだったんで、で、古い車、13年以上の車は確か割増になって、なんか7、8万ぐらいだった記憶があります。そう考えると、まあ、安くなったなって思いますね。で、月で計算すると、まあ、だいたい3200円ぐらいですね。はい。で、次は保険代ですね。で、保険代も、等級によっていろいろ金額変わったり、あとは、どこまで保証をつけるかっていうの値段変わると思うんですけど、僕、等級がね、17か18ぐらいかな、だったと思います。で、車両保険とかも全部入れてます。単独で事故ったりしても保証も下りるし、で、車両保険入れるか入れないかで、だいぶ金額変わると思うんですよ。で、僕入れてるんですけど、で、こう見えても、僕ゴールド免許なんですね。
なんで、それでも月に1万1000円払ってます。はい。で、年間で13万2000円ですね。あと年齢別でも安くなったりするんで、俺、いくつだっけな ?25か26歳なんですけど、僕。どっちだったっけな ?5 かな?5か。なんですけど、多分、あ、そう、6で安くなるのかなっていうのもあったりしますね。はい。っていう感じです。で、あとは、オイル代、エンジンオイルとか、多分、普通の、サーキットとか行かない人とか、普通にまったり乗る人は、本当に、そんなに高いオイルとか入れないし、多分そんなに交換のサイクルも早くないと思うんですね。で、一応僕20リッターのペール缶で買うんで、5万ぐらいするんですよ。で、それを、まあ、だいたい3ヶ月に1回の計算だとすると、だいたい月で言うと、4100円ぐらいかな。3ヶ月に1回なんで、入れる量が12500円ぐらいなんですよ。3ヶ月に1回でね、計算すると。それを割る算すると4100円。月に考えてね。で、年間で5万円です。はい。で、あとは車検代とかありますよね。これもユーザーでやるか、ディーラーとかに出すかで、大きく値段変わってくると思うんですけど、僕まだこれ初の車検も受けてなくて、ただでも次ユーザー車検で自分で持ってこうと思ってるんで、直す箇所って言ったらほとんどないんですけど、どこだっけな、ロアームかタイロットのブーツが破けちゃってるんで、そこを変えたりとか、多分する予定なんで、まあかかっても10万ぐらいかな。ディーラーとかでやる方だと20万ぐらいいくと思うんですけど、まあ年間で考えると、あ、2年に1回だから1年で考えると5万でしょ。で、それを割る10にすると月々で考えると4100円になります。はい、っていう感じで、まあ今の以上の言ったことを全部合計すると、1ヶ月で最低で11万3400円僕は最低でもかかってます、月に。で、年間で言うと136万かな、最低でかかってます。で、これは最低限の維持費の話なんで、あとカスタム代とかを入れてくるともっと上がりますよね。だいたい僕月にパーツは10万から20万買ってるんですね、カスタムするのに。で、まあ間を取って月々15万使ってると計算すると、月で26万3400円僕は1ヶ月で使ってます、車に。で、年間で考えると316万かかってます。はい。で、僕この前エンジンブローしてしまったんですけど、エンジンブローを、まあ、大体100万ぐらいしたんですね。で、まあ頭金とかいくらか入れたんですけど、残りはローンにしたんですよ。全部一括で払っちゃったら、月々のカスタムできなくなるの嫌なんで、はい、そんなにお金もないし、ローンにしました。で、それが月々に、1年ローンなんですけど、月々で考えると5万9000円払ってます、月に。で、それを入れると、月に32万2000円使ってます。で、そこからさらに年間で考えると、
386万8000円使ってます、僕は車に。はい、でそうですね、そんぐらい使ってますね。で例えば先月のあの例で言うと、カスタム代の方がデルタスピードのリアバンパーダクトを買ったので、それが4万ぐらいでしょ。で自動車税も払って4万で8万でしょ。でフロントのリップスポイラーも届いたので、それも4万ぐらいでしょ。でそうすると12万だと、 APR パフォーマンスのカーボンミラーも頼みました。それも先月で4万いくらかな、まあ4万だとして、四死16、まあ月16万ぐらいですね。はい、まあでも自動車税はもともと入ってるか、なんで3、4、12万ぐらいか、先月は使ってますね。はい、で今月は原車セッティング代があるんで、でそこからまあいろいろ生活費とか考えるとちょっと頭が痛くなりますね。はい、でたまにあのコメントで、あのどんな仕事してるんですかとかなんでそんなパーツ買えるんですかみたいなコメントをもらうんですけど、あの至って普通の運送系の会社で僕働いてます。もう以前コメントで何回か質問に返事してるんですけど、あのこれ見てもらえればあの分かると思うんですけど、普通に運送系の会社で働いてます。まあ、運送系って言ってもいろいろ種類あると思うんですけど、まあ、あの運送系だけっていうことだけはお伝えしときます。はい、っていう感じですね。はい、っていう感じで僕は毎月車にたくさんお金を注いでます。はい、っていう感じで、あの僕の車の維持費のお話でした。はい、ちょっとなんか話うまくまとめられなくてダラダラになっちゃったんですけど、一応こんな感じです。はい、で今回はこんな感じで以上になります。はい。